番です。今日はね、4号機バージョン2、主翼の大きい方を持ってきました。そして今日もですね、なかなかのいい日の出が拝めそうです。それでは準備していきます。でもちょっとね、上空で、無動力、そしてジャイロオフを試しました。12号機みたいにね、切りもみすることはないようですね。ですけれども、だいぶ、エレベーターがね、突っ込み気味ですね。ちょっと地上で調節、どうしようかなってところですね。はい、バッテリー2本目いってみます。はい、どうもです。ちょっとだけね、エレベーターの取り調節しました。これでね、上空でジャイロオフ、無動力で、各テストが行えればなというふうに思います。やっぱりね、ジャイロ切らないとちゃんとしたね、結果じゃないや、調節ができないですよね。当たり前ですよね。それではテイクオフです。うまくいけば上空で日の出が拝めるはずです。
いやはやもうあかんと思いました。もうあかんと思いましたけれども、なんとか体勢を立て直すことができて無事帰還です。上空でね、ジャイロオフ、そして無動力で、滑空テストをしたらですね、案の定と言いますか切りもみに陥ってしまいました。でジャイロオンでなんとか切りもみから立て直そうとしたんですけども、できずにマニュアルにしてですね、当て舵をして、でなるべくもう機体を、突っ込ませて規則を上げて、で、水面ギリギリでね、なんとかリカバーできました。いやー、これすごい映像が撮れたんじゃないかなというふうに思います。本日以上です。よかった。ではでは。